ばんに市村正樹です。日本が誇る後藤さんっていう会社のペグ、ギターのペグ、糸巻きってことね。糸巻きはね、もうね、いろんな種類使ってきたけど、後藤さんが一番やっぱり僕が好きかな、優秀だと思う。僕が思うのは後藤さんが優秀で、まあ、いろんなタイプのペグはあるんだけども、最近はこういうプラスチックに入ってる、売ってるんだけども、これの中のマグナムロック、ちょっとだけ特殊なロックの仕方であるペグで弦の張り方っていうのが少しだけ戸惑う人が多い。ある種初めて買ってきたギターが最初からマグナムロックのペグが装着してありましたってことはあり得るんで、そのマグナムロックタイプのやつで弦の張り方っていうのを解説してみたいと思います。ロック式っていうのはどこでロック式するっていうと、ここでロックするんですね。でこれ実はこれ、こうやって頭が外れるんですね。こいつで、こことんがり棒のネジ頭が一個残ってるってこと。でそこにこういう穴が開いてて、まあ、ここ弦が入るとこね。でこれの下側も穴が開いてて、まあ、今ネジがとんがり棒が入るとこね。このネジ穴にこのとんがり棒がかぶさって、でこうやってある程度回していくと、この回していくときね、めちゃめちゃこれね、あの弱い力で、まあ、ちゃんと回るように入れてください。ここの時に適当に斜めに入っちゃうと、もう二度とこのペグ元に戻らなくなりますから。本当はこうやってね、あの実際こうあんまり外さない方がいいです。今お見せするために外したんですから。で一応これ最後までこうやって指だけでギューってやらずによ、単にこの辺が終点だなってとこができます。でこれ理屈が分かると失敗しずに弦張れるってとこがあるんで、理屈を理解しちゃいましょう。でまずこれペグの頭のさっきポロッと外れた頭ね。で穴があって、この穴に弦を差し込みます。弦を差し込みますと。でこの弦はこの角度は根本的にはこのまんまの角度です。ほんのちょっとはまあ動くけど、一応弦とこのヘッド側は動かないものとして考えといて、で下からさっきの棒、こういう棒が一本上がってきて、ここがネジになってて、でまあここがギアになってて、ここのペグのここつまみを回すと、こいつがギアで回転してって、ここにこうやって絡んで、ここが回ってくことによって、この上っ側のヘッドが下がっていきます。そうすると最終的にこの棒が弦にこう到達して、天井とこの棒で弦をグンと挟むから固定されるってことですよね。で逆に言えば、あの外す時、弦外す時はこのここ回して回して回して緩めて緩めて緩めていけばスポッと抜けるようにもなるし、もう万が一なんかカッチンコチンのカッチンコチンでどうなっとるんやってことになったら、ここに10円玉挟んでクッて回せば一応弦は外せます。こういう理屈があった上で、このネジがちょっとでも斜めに入って歪んじゃうと大変なことになるんで、丁寧になるべくこのヘッドは外さないように、この弦の高さぐらいの空間開けといてから弦を挟み込んで、これが下げていくっていう、そういうことですね。まあ、今から6弦張るんだけど、6弦って太いからかなり上の方までこいつ自体が取れちゃうほどのギリギリにしとくと、後で張っていくときにもうこう何周も回さなきゃいけなくなって面倒くさくなるんですよ。だから1回一番下の方まで緩くですよ、緩く下の方まで下ろしといて、 1,2 周だけ戻して、今回はロトイエロー10ってやつを貼ってみますけども、こっから弦を取り出して、こういうのここに置いといて、ここに6弦から青白赤青白赤って書いてあるから、それの太い順に、これ青は2本ずつこうやってなってるんだけど、太い方が6弦で細い方が3弦ってことだから、これほぐして2本あるうちの細い方を避けといて、太い方をじゃあ貼っときますよと。ここに入れますよね。ここに入れて、ジュンジュリゴンジュンジュリゴンと入れて、
で上側からこうやって引っ張ってきて、これをこの、ね、今はこう回転する、自由に動く回転する穴にひょこっと入れますと。と今6弦太いから入らないってことは、もう半周ぐらいこっちに戻して入りました。これ今こいつグラグラですよ。グラグラだけども、これより緩くしとくと後でちょっとめんどくさいってことです。でブリッジの根元側ちゃんとこうやって引っ張っといて引っ張っといて、ピンピン、根本的にはピンピン、まあ好みではあるけど、とりあえずのロック式である意味を言うと、ピンピンに張ってピンピンに引っ張った状態。今まだここは固定されてないから、左手でこうやって引っ張りながら反時計回りにこうやって回していく。で反時計回りに回していくんだけども、しばらく回してもこいつは動きません。まだ今下の棒が上に向かってこうやっていくっていうか、こいつがだんだん下がってくるのを待ってる状態だから、しばらく回してって、でこの回してる時にちょっとも動かんから、あれ失敗したかと思っちゃうんですよ。そこがマグナムロックのちょっとだけ、ちょっと左手でやるね。はい、そうすると今だんだん棒が弦に触って、弦とこのヘッドが触って固定化されて、グラグラしなくなって、こっち回していくと、こっち向きに弦がここでカクッてこっち側に張られていくようになります。このペグを反時計回りに回していくと、こいつが L の字にこっち向きに今90度ぐらい、ね、こっち向きにこうやって回っていくよね。でこれ半周いかないと思うんで、多分ね、もう張られてる状態なんですよこれ。でこれと同じように6本ともの弦をこの色と照らし合わせながら、各弦を6本とも張っていくんだけども、こいつの場合はここにフリーって書いてある1弦だけ余分に入っています。1弦だけ2本入ってるからありがたいよ、1回失敗しても平気よっていう、まあ僕の場合はこう1回だけこいつ1回こっち向きにギュッて Z 折り返し Z っていう向きになるように1回折り曲げてから、ラジオペンチかニッパーでこうやってカットします。ほら適当です、適当。これ全部6本貼ってからですからね、カットするのはね。チューニングしてからの方がいいかもしれない、初めての人は。